あなたが会おうとしている顔も知らないその人は本当に安全な相手ですか？2021年4月下旬、ドイツバイエルン州、マッチングアプリの検索画面を眺めていた男はある女のプロフィールに目を丸くした。マジかよ。ドミナ・チェリーのハンドルネームで登録していたその女はプロフィールに下着姿の写真を設定。19歳の処女です。激しいプレイがしてみたい。多くの男が鼻の下を伸ばすであろうそのプロフィール文に男は生唾をごくりと飲み込んだ。そして男はその顔をにやけさせながら女へメッセージを打ち始める。この日からドミナ・チェリーと名乗るその女には数日で240人以上の男からメッセージが届いた。彼らは誰も知らないその女が実はマッチングアプリで罠を張り巡らせる19歳の少女。甘い言葉で誘う彼女が抱いていた男性に対する底知れぬ恨みとは。狂気の行動のきっかけは多くの人が経験しうる若さゆえの葛藤だったんです。おぞすけちゃんです。宮宮みっくんです。SF 映画好き？ SF 映画大好き。スピルバーグ例えば何？大好き。スピルバーグ大好き。スピルバーグしか出てこない。私が言いたいのはクリストファー・ノーランの方なんだけテネットとかね。ど。そうそう。インターステラーとかね。そうそう。はいメッセージっていう映画知ってる？なんか宇宙から来るのが変なモワーンってしてるやつ。ああ、そうそう。あ、よく知ってるわね。あれってクリストファー・ロビン？いや、あれ多分違うね。クリストファー・ロビンへのツッコミ来るよもん。クリストファー・ロビンってなんだっけ？プーさん。あ、プーさんか。クリストファー・ノーランの作品なの俺。いや、多分違うんだけど、同じような、そういう物理を題材にした映画なのよ。宇宙人が人間より一次元上の次元で生きてる生き物で、彼らにとって時間っていう概念がないの。時間っていう概念がない宇宙人と我々が接するってこと？そう。過去も未来もないの。私たちって過去があるし未来もあるから、その次元を感知できないわけじゃない。でもその宇宙人たちにとっては未来のことも全部わかってる。でもこれって現代のそう物理学である程度証明されてるというか説明がつく。そうなんだ。すごく面白いからぜひ見て。今回は2021年のドイツで暗躍した一人の女性についてご紹介します。ドミナ・チェリーという名前でマッチングアプリに登録していた彼女は非常に魅力的で男性ユーザーたちからかなり注目を集めていたんです。しかしこのドミナ・チェリー、実は絶対にあってはいけない危険人物だったんです。マッチングアプリを通じた犯罪っていうと今時なんか聞く話ではあるじゃない。でも女性が男性を狙うみたいな話ってそんな聞かないわね。そうなんですよ。うん、彼女は世の中の男性に対して強い恨みを抱いていたんです。ドミナ・チェリーと名乗っていたこの女性は事件が明るみに出された際にも自分がしたことを誇るかのような振る舞いをしていたんです。さまよう女。2021年5月1日、ドイツバイエルン州エーバーマンシュタット。夜9時半、行楽地として知られる緑豊かなその街を一人の女性が歩いていました。ふらふらとおぼつかない足取りで歩く彼女は裸足の状態。そしてその女性の衣服は大量の血にまみれていました。私は殺人者なのよ。嬉しそうに笑みを浮かべ上ごとのようにそうつぶやいていたその女性、実はつい1時間ほど前に彼女の餌食となった男性がいるのです。時は数時間前まで遡り、その日の夕方、バイエルン州ニュルンベルクで暮らしていたザイード・イーはスマホ画面を一心に眺めていました。19歳か、いきなり会いたいなんてやけに積極的だな。彼が見ていたのはマッチングアプリのメッセージ画面。ザイードはマッチングしたばかりのドミナ・チェリーという女性からいきなりその日の夜会いたいと誘われていたのです。イラクから移住してきたザイードは40歳を目前にして結婚に焦りマッチングアプリを始めたのですが、今やり取りしているチェリーはまだ19歳。結婚を前提とするには少し若い気もします。しかし19歳の処女です。激しいプレイがしてみたい。チェリーのプロフィールに記載されたその一文と下着姿のセクシーな写真。そんな彼女に会いたいと言われればザイードも応じずにはいられなかったのです。いや、冷静に見たらおかしいってわかるじゃない。でも男性なら騙されちゃうのかしら。相手がね、可愛い子だった場合に疑うよりも期待が上に行くっていう男性が多かったんだと思います。チェリーといくつかのメッセージを交わしたザイードはその日の夜8時半、彼女の住むフォルヒハイムへ。10代の美しい女性と2人きりでドライブに行けることに胸を躍らせていたのですが、そして1時間後、フォルヒハイムから10キロ先にあるエーバーマンシュタットの町へ姿を現した血まみれの女性。彼女こそザイードと待ち合わせをしていたチェリーでした。私は殺人者なのよ。
ブツブツと独り言をつぶやきながら異様な姿で歩く彼女の姿にすぐさま通報が入り、警察が到着。近隣の山道でザイードが首を刺されて病院に運ばれていたことから彼女は即刻逮捕されるのです。取り調べが始まるとチェリーは自身の犯行についてこう話しました。殺人未遂だけで捕まっちゃうなんてもったいないな。250人以上殺すつもりだったのに。明らかにまともな精神状態じゃないじゃないのよ。血まみれで街中うろついてんでしょ、しかも250人殺すってなんでそういう思考に至っちゃったわけ？きっかけは彼女の思春期の頃の行動にあったのです。思春期の若者なら誰でも抱くような葛藤っていうのがチェリーにとっては悪い方向に動いていったのです。少女の変貌。殺人未遂の容疑で逮捕され勾留されることとなった女性ドミナ・チェリー。ドイツのプライバシー法で彼女は本名を公表されず、通称サラ・Mと呼ばれることに。そして勾留期間中もサラが反省を見せることはありませんでした。私は下心見え見えの男を騙して250人は殺すつもりだったわ。刑務所でもそう豪語して回っていたサラ。彼女は容姿端麗だったこともあり、男性収容者からアイドルのようにもてはやされました。そうした周囲の反応に勾留されている身でありながら、サラはみるみる調子づいていったのです。ある時サラの母親が面会に訪れた際、彼女は確かにこう言いました。ママ、お願いがあるの。私の代わりに人を殺してくれない？この他にもサラは刑務所内でもおしゃれをしたがり、新しい服を購入するお金を要求するなど反省の態度は一切見られなかったのです。昔はこんな子じゃなかったのに。母親はサラの様子が変わってしまったその時のことを後悔の念とともに思い返していました。事件から4年前の2017年のある日、サラの母親は慌てた様子で警察署へ駆けつけました。サラ、あなたは一体何度言えば分かってくれるの？怒鳴りつける母親に対し意にも介さずそっぽを向くサラ。彼女は街で声をかけてきた警察官を大声でクソ野郎と罵り、揉め事を起こしたため連行されたのです。幼少期のサラは両親との関係性も良く、成績優秀で友人にも恵まれていた少女でした。それが中学校へ進学した後から素行が悪くなり、学校をサボったり同級生と喧嘩を繰り返したり、あまりの変貌ぶりに両親も教師もほとほと困り果てていたのです。そして警察と揉め事を起こした件でサラは社会奉仕活動の判決を受けますが、それでも態度を改めませんでした。この後サラは違法薬物にまで手を出し、もはや非行に歯止めが効かなくなっていったのです。優等生が急に非行少女になっちゃったわけね。これよくある話だけど、ちょっと薬物までいっちゃうと元に戻れないようになっちゃうんじゃない？同じ非行少女でも叱れば叱るほどエスカレートしていくタイプと、叱られて考えを改めるタイプっていうのがいるんです。このことには本人が非行に走った際の動機っていうのが関係してるんです。というわけで本日のメトラーキーワード、オペラント条件付けについて。オペラント条件付けとは、起こした行動に対して得られる報酬や罰による学習の傾向を表す言葉。例えば非行に走って親や教師に叱られたとして、叱られることを本人が不快に感じれば、その行動は罰として学習され、同じ行動を繰り返さないようになります。一方で同じ叱られるにしても、本人が周りから注目されたいと考えて非行に及んでいる場合は逆効果。叱られることはすなわちその人が自分に関心を向けてくれるということ。注目されたい子供の場合、叱られると報酬として行動パターンが学習され、余計に非行を繰り返してしまうのです。サラは両親や周囲の人たちに注目されたいがあまりに非行に走っていたとされています。そうした動機の場合は注目の対象を非行以外に向けることが重要。非行についてはあえて無視し、授業に真面目に参加した際に褒める。非行については何も言わず、静かに過ごしている時にこそ積極的に話しかけるなどの対応が必要なのです。教師や両親からいくら叱責を受けても、警察に捕まっても非行をやめず、ついには違法薬物にまで手を出してしまったサラ。彼女はその後精神状態を著しく悪化させ、実行為を繰り返した結果、精神科病棟へ入院することに。しかし結果から言って、この入院でサラの精神状態が改善することはなかったのです。退院後、サラは自身の腕に奇妙な模様を描くようになりました。その模様はドイツにおいて絶対に人前で見せてはいけないナチスのシンボル、ハーケンクロイツ。さらに手のひらにはナイトストーカーの異名で知られたシリアルキラーリチャード・ラミレスを真似した逆五芒星が。部屋の壁にはラミレスやテッド・バンディなど有名なシリアルキラーのポスターが貼られていました。
行為に走る日々で死という現象に思いを馳せることも多かったのか、サラはいつしか人の命を簡単に奪ってしまうシリアルキラーに傾倒するようになったのです。そしてその中でも彼女が特に見せられた殺人鬼が19世紀のロンドンで売春婦を次々と殺害し、未だ正体不明とされている切り裂きジャック。切り裂きジャックは女だったから容疑者に挙げられず捕まらなかった。私も彼女みたいになりたい。その俗説を信じたサラは女性殺人鬼への憧れを募らせていったのです。同じ飛行に走るっていう行為だとしても、これは結構やばい方向に行っちゃったわよね。確実にね、薬物に手を出したっていうことが良くなかったんです。ただこの時サラはまだ殺人を実行に移そうとまでは思っていないんです。彼女はこの後のある出来事によって男性に強い恨みを抱くんです。復讐の炎。事件から2年前の2019年、当時17歳だったサラに初めての彼氏ができました。彼の名はレオン。サラと同じく違法薬物を使用しており、犯罪歴のある青年でした。そしてここまで動画をご覧の皆さんは、サラが逮捕された後、刑務所へ面会しに来た母親にこう話していたことを覚えているでしょうか。ママ、お願いがあるの。私の代わりに人を殺してくれない？実はこの時、サラは殺してほしい相手の名をレオンと告げていました。そう、初めての彼氏であるレオンこそがサラが殺人を実行に移すきっかけの人物なのです。初めての彼氏が殺人のきっかけになったってさ、それもどんなひどいことされたのよ。そう思うじゃないですか。でもレオンがしたことはサラの行動を思うと当然のことだったんです。サラとレオンの交際は1年半続き、その間サラは彼に初体験を捧げました。そうやって2人は10代らしく初々しい交際をしていたのですが、サラが19歳頃になると様子が一変。彼女は性行為中に激しい暴力を求めるように。お願い、首を絞めて。その方がいいの。レオンはサラのその振る舞いに耐えきれなくなり、彼女に別れを告げたのです。この頃、サラは気分の浮き沈みの激しさや見捨てられることへの強い不安を特徴とする境界性パーソナリティ障害の診断を受けていました。実願望を抱くようになった彼女は、自分だけでなく精神科病棟の別の患者にまでを進めることも、レオンに暴力を求めるようになったのも、この精神的な不安定さが原因だったのでしょう。そしてレオンと破局したサラは打ちのめされ、彼に激しい怒りを覚えました。レオンに暴力を振るわれてたの。それに彼、私の裸の写真を勝手に見せびらかしてるのよ。サラはそうやってあることないことをレオンの悪評を広めようとしますが、彼女の精神状態の悪さを知っている友人たちは誰も信じようとしません。クソ、なんで誰も信じないのよ。絶対に復讐してやる。男なんてみんなクソよ。何それで男性をターゲットに殺すこと決めたってわけ？もうさ、冷静になってよ。若いんだからまだまだ新しい恋人見つかる確率なんてもう無限大じゃないのよ。サラの精神状態では前向きな考え方ってのができなくなっていたのかもしれません。こうしてかねてからのシリアルキラーへの憧れっていうのが実際の殺人衝動につながってしまったんです。殺人を実行に移すことに決めたサラは、友人に頼みキャンプ用という体で刃渡り12センチのナイフを購入。致命傷の与え方や死ぬまでにかかる時間、遺体の隠蔽方法など殺人に関するあらゆる情報を集めました。そして2021年4月下旬、サラは友人のフランチェスカに次のように話したのです。5月1日から1日1人ずつ男を殺すわ。最終的には250人殺す。ハロルド・シップマンを超えるのよ。イギリスのシリアルキラーであるハロルド・シップマンは、医師でありながら患者への過剰投薬で250人以上を殺害した人物。サラは歴史上最悪とされるその数を超えるべく大量殺人の計画を始動させるのです。大量殺人を実行に移すと決めたその日から、サラは来る日も来る日もスマホ画面にかじりついていた。Tinder、プレンティオブフィッシュ、マイシュガーダディ。彼女は複数のマッチングアプリを切り替えながら、届いたメッセージに片っ端から目を通していく。ハンドルネームはドミナチェリー。支配的なサクランボを意味するその異名は、殺人衝動を可憐な容姿の奥に隠した彼女をそのまま言い表すかのようだった。来た来た、どんどん食いついてくる。セクシーな下着姿の写真と19歳の処女で SM プレイに興味があると記載されたプロフィールに引き寄せられ、100件200件とメッセージが届き続けていた。そのメッセージ一つ一つに彼女は次のように返信する。あなた、子供はいる？それこそがサラの選定基準だった。独身で子供のいない男がいいわ。モテないオナザルをぶっ殺してやるのよ。
こうして迎えた2021年5月1日、サラは友人のフランチェスカへ次のようなボイスメッセージを送りました。最初の獲物を殺しに行くわ。サプライズがあるから目を閉じてって言って、その隙にナイフで首を一突きよ。ナイフで刺す音や喉から血が流れ出る音を声で真似てみたり、ナイフ片手に踊る動画を撮影したり、サラは興奮を抑えきれない様子で約束の夜を迎えたのです。その夜、自身の住むフォルヒハイムまで39歳の警備員ザイードを迎えに来させたサラは、彼をそのまま人里離れた山道へ誘導。そして夜8時30分、完全に油断していた彼の首をナイフで刺したのです。必死に抵抗したザイードはサラからナイフを奪い取り、血を流しながら車通りのある場所まで歩いて助けを求めました。この時、ザイードを見て止まった車には看護師が乗っており、救急隊が到着するまでの間にも応急処置が施されたといいます。一方でサラのナイフはザイードの頸動脈を切り裂き、深さ12センチの致命傷を残していました。彼は病院で昏睡状態に陥り、19日後に帰らぬ人となったのです。その後、ザイードの遺体は集められた募金によって故郷のイラクで埋葬されたといいます。やってることがひどいのもそうなんだけどさ、自分の劣等感から来るやつだと思うんだけど、男性を見下してるってのがやっぱり腹立つわよね。会ったことない男性もさ、モテてないとか決めつけちゃってたじゃん。それだけ男性を恨んでたってことだと思うんですけど、振られたサラにも原因があると思うんです。なのでね、これある意味完全に逆恨みなんですよ。当初、サラは殺人未遂の容疑で逮捕されましたが、その後ザイードが死亡したため殺人罪で起訴されることに。事件から1年後の2022年5月、裁判を迎えたサラは髪を赤く染め、新しく買ったレザージャケットで着飾った姿で法廷へ現れました。そして殺人の原因が元恋人のレオンであることや、250人以上を殺害するつもりだったこと、殺人のスリルを楽しんでいたことなど、全てを包み隠さず話したのです。自分の中に反省の言葉など存在しないとでも言うかのような態度をとったサラに下された判決は、社会療法施設での懲役12年。彼女はその精神状態の悪さから更生よりも治療が必要だと考えられたのです。判決言い渡しに際し、サラは崇拝するリチャード・ラミレスを真似て左手の逆五芒星を掲げました。中学生の頃、周りの人たちに注目されたくて非行に走り、その沼から抜け出せなくなってしまったサラ。強すぎるその承認欲求は裁判の席でも全く変わっていませんでした。注目されたい、ちやほやされたいというその気持ち自体は思春期にはごく自然なもの。彼女が非行ではなく何か別のことで認めてもらおうと考えを改めるきっかけがあれば、また結果は違ったのかもしれません。あなたはサラのように周りの人の注目を集めたくてあえて悪ぶった態度を取ったことがありますか？またその態度を改めるきっかけは何でしたか？